カフレンズタブだな。そうなんすか。まあ、こういったナショナルチームといいますか、うん、すごい子たちを育てるマネージメントだったり、うん、どんなこと普段されてるんですか。いや僕たちもいろいろ勉強はしてるんですけど、はい、最近例えばグリーン上では傾斜系を使ってやったりとか、まあ、コースの中でも、こうパッと見て行ってはいけないところ、はい、で行ってもいいところって分けるのね、はい、アウトオブポジションっていうのとインポジションっていうのを分けてる。でアウトオブポジションに行ったらインポジションに戻しなさいっていうのがすごく基本、アウトアウトはダメだよ。そうそう、だからコースこういうコースマップで、はい、もうアウトオブポジションとインポジションっていうのがあって、はい、アウトオブポジション戻ったらインポジションに戻すことを優先する。そこからまたプレーをしなさい。そういうことで4日間競技を大きく崩れることなくやりなさい、やりなさい。ついアマチュアだとアウトオブポジションに行くときにまた無理に狙ってまたアウトオブポジションに行っちゃったりとか、そういう時はインポジションに戻すっていうことを徹底すると、まあ、ゴルフの場合4日間競技なのでスコアが安定すると言われてます。はい、ありがとうございます。わあ、ちゃんと当てる、うまい、ナイスオン。ちょっと奥、ナイスオン。これクリーンに打つコツとかってあるんですか。クリーンに打つコツはそうっすね、最初はなるべく砂につかないようにボールに近く置いて、で真ん中ぐらいに置いて、まああんま上からっていうか平行に、平行に打つ感じ。平行に打つ、はい、横みたいな感じ。横、そうっす。ああ、あんま上下運動させないっていうか、クラブそのものを、はい、そうです。払う？払う、そうですね、そんな感じです、うん、ナイスバーディー。いいな今日、はい、1アンダー。いや、イーブンです。イーブンパー、はい、うまい。本当だ。もう一球もう一球。スピンがすごいかかるし。あります。右手が悪さするんで、右手のその2本抜いて。もう一球。まあ僕たちは生徒から教えてもらうんだけど。これ。そうそう、これ。これが悪さをする。そう、右手の2本が悪さをする。ゼロラインについて解説中。この延長線上に寄せるといいの、ただ寄せるんじゃなくて曲がらないと、ストレートラインだと。そう、ストレートライン、これが傾斜ゼロなの。ゼロライン、なるほど。最後ここにそこのラインに乗るように。これがフックライン、スライスラインなの。だから寄せて近きゃ近いほどいいけど、なるべくこの線上に近いところに寄せた方がいい。こっちとこだったら難しい、短いパターンだけど難しいのが残る。でかい？ちょっと大きいですね。どうしよう。ああ、これも。ドロー。ああ、行った。おお。でかい。いいよ。これでかい。あ、そう。あ、どれ？はい、監督のボールはパターが打てないです。パターをどうやって打つんでしょうか、これ。1.83% 下りですね、もう傾斜も 2% スライス、はい、傾きもチェック済みです。 2% スライス、はい、下りで 2% スライス、20%
本当だ。ちょっと最終的に今より入れなかった。じゃあ監督の中にはきっとミンゴルのようなあれが見えるってことですね。すごい。ライト君の内玉はどっちなんですか？おお。フックグリップのフェード？そうです。もともとフェード？いや、最初はドロー打ちたくてドローにしてたんですけど、なんかフェードの方が打ちやすかったんで。へえ。じゃあ今はもう、はい、もっぱらフェード、はい、フェードとドローどっちが飛ぶ？ドローの方が飛ぶんですけど、フェードの方が安定します。じゃあ安定を選んだんですか？はい。今ドライバーないですか？今テーラーメイドの M3 です。 M3、 はい。ツイストフェイス。そうです。ダスティン・ジョンソン。そうです。はい。じゃあライト君と萌香ちゃんにお話を聞きたいと思います。はい。2人が初めてこの合宿に来たのは いつぐらいですか？僕は小学3年生です。おお。そんな前。はい。その時はじゃあ年上のそうですね、お兄さんお姉さんがいて、はい、一番下でしたね。へー。で今はでもお兄さんになって。そうですね。逆に下の子たちの面倒を見てみたいな。はい。そうなんですね。萌香ちゃんはいくつの時に来たんですか？私は、去年の8月、うんうん、ですかね。8月。はい。あ、じゃあ割と最近なんですね。どうでしたか、初めてこの合宿に来た時は。知らないんで、うんうん、だいぶ緊張しました。でも来たら楽しくてみたいな。はい。やっぱりすごい新しい発見でした。そうですね。いろんな気づかないところ気づけたんで。やっぱり変わりました、随分。そうですね、先輩、本当にいろんな先輩を見て、うんうん、勉強になったところもありましたし、うんうん、いろんな経験させてもらってるなって思います。2人ともいい経験ができていいんですね。そうですね。なんかうまくまとめられなかった、すいません。旗のとこじゃないですか。はい。うん。しょー、いい球。なんかさ、ポコって感じの音で。すごいな。こういう球。うまいな。だいぶ修正です。これをやって良かったと思うことは何ですか？子供たちが親しみを持って監督って言ってもらえるのはすごい嬉しいね。あ、そんなね。逆にちょっとこう心が折れそうになった時とかありますか？ないよ。ないよ。すごい。常に。さすがメンタルが強い。吉岡先生がゴルフ始めたのはどういうきっかけですか？なんか職場に入って学校の先生になった時に誘われて始めたんですけど。うんうん、はい。そういうきっかけなんですか？そうよ。あ、じゃあもともと結構全然ゴルフ場上がりとか。23か4歳の時から。あ、そうなんですね。うん、全然ゴルフ関係ないから。こういうふうにやったらいいかなってアイデアは思いついたかもわからない。へー。例えば石川遼優勝した時はプロの試合のトーナメントを選手育成に使ったら面白いんじゃないとか。この子たちでやってるのはアジアのトーナメントを、4日間トーナメントを選手育成に使ったら面白いんじゃないとか。うーん、いろんなアイデアが浮かぶ。うん、まあプロの試合を選手強化に使うっていうのは、まあありだよね。さあ吉岡先生が見ています。ナイスオン。完璧ですよ。萌香ちゃん、はい、今のは、まあ、ラフからで、はい、どういうのを意識して打たれたんですか？今はラフだったら、うん、最初48度持ってたんですけど、うんうん、
抑え気味で打っちゃうと自分のスイングだとちょっと神気味に入っちゃって引っ掛けちゃう時が多いので、でも52で一晩と落として落としてでちょっとトップ気味に入れてでちょっと飛ばすようにして、すごいいろんなこと考えるんだね、あの一瞬で落として飛ばさないようにあいつかそうですね、そんなに、はい、ちょっと一晩と大きいんで、そういうこと最初のところで52度で、まあ、あの飛ばさないように飛ばさないように打った変に抑えないように、うんうんうん、あーそれ決めなきゃな。本当にやった。本当に YouTube のこれ小さくなった。もうちょっともうちょっとなった。 YouTube のチャンネル登録と高評価コメントよろしくお願いします。